はい、ドローンレースチャンネルのまさみです。今日は子供のリップスティック、レザーのねリップスティックっていうこうボードがあるじゃないですか。これね、これレッドなんですけども、もともとはレッド、そこにシール貼ってるんですけども、それのタイヤがね全然ダメになっちゃったんですよ。それをね今回交換しようかなと思ってます。これね見て、やばくない、これ映ってる、これ元々がこっちね、前輪、これ後輪、もう5ミリもなくて切れちゃってます。全然やばいんですよ。で子供にこの間言われて、でこれのねタイヤを探したんですけども、純正品で前後で4400円ぐらいかな出てたんですよ。このリップスティックのね J ボーとも言われてるんですけども、このタイヤが4400円ぐらい出てたんですけども、でアマゾンで3600円ぐらいかな2つであったんで、それをね買おうかなと思ったんですけども、ちょっと待ってよと、タイヤだけでちょっとね別で純正じゃなくても売ってないのかなと思ってたら、調べたらね出てきたので、このタイヤってもともとこのタイヤね、あのインラインスケートあるじゃないですか、インラインスケートのタイヤと共通らしいんですよ。まあ、インラインスケートに使われてるタイヤをこれに持ってきてつけて作ったような感じのね板らしいので、でそのインラインスケートのパーツが届いたので、昨日注文しても届いちゃったんですよ。でそれで2つパーツ頼みました。ベアリング、このベアリング4つセット、ベアリング4つセットとタイヤ、多分ねこれタイヤが入ってると思うんで、箱に何もね、なんかね落書きされてるだけなんですよ。タイヤですね、どう見てもタイヤだな、これタイヤっぽい、これ4つ。お、受けまでついてる、あれなんだこれ、真ん中の支えまでついてるね、これが4つ、なんかねちょっとデザインがついてますね。いや、これが4つ入ってます。飛行機がすごいね今ね、真上をね、わ、東京もね飛行機がね真上を飛ぶようになりましたね。ちょっと怖いんだけど、純正品はこのタイヤが76mm、まあちょっと違うんですけども 76mm らしいんですよ。で 76mm だと、実際 76mm 商品ありました。で 76mm は1ヶ月後届くってことだったんで、ちょっとね1ヶ月は子供にかわいそうかなと思ったの、今のね外出自粛とかそういう時にちょっとお散歩する時に使ってるんで、それで、80mm、 今回 80mm 買いました。まあ、80mm ってもね 4mm なんですけども、まあ当たらなければ、ギリ当たらなければいいんですけどね、要は直径で 4mm 大きいんですけども、半径にすると 2mm じゃないですか、 2mm で最高径で削ってしまえばいいので、削ってしまうので、でこれで交換していこうかと思います。80mm 白、4つで1488円、4つで1488円で、タイヤのベアリングがついてるんですよ、ベアリングがね。まあアマゾンで見るとね2つとも一緒に出てくるんですよ。これね 668ZZ っていうのが、リップスティックに使えるっていうのをねネットで調べて書いてあったので、それを購入してみました。で今回使う工具はこの2つだけ。じゃあちょっとねやっていってみようと思います。僕もね初なんでね、ちゃんとうまくいくのか。ダブルでこれを2つはめます。2つはめて、よいしょ、回します。回る方ね、どっちか分かんない、六角レンチが2つあればいけるはず。どっちだろう、硬いけど回った、一つは片っぽだけ回ったな、反対も、まあ一つもあればいいのかな。ベアリング壊れてるよ、ほら、ベアリングじゃないか、これはなんか止めるやつだね、ベアリングじゃなくて受けだね。
でこれを抜いて、でこれはちょっと取っとこう、これね多分、はいはい、こういう形、まあ、本当だったらこれをねベアリング洗って、これを洗って変えたりするんですけども、ベアリングも頼んだんで、これ別にベアリングなければこれをね外せばいいんですよ。でベアリングの外し方はこう、ちょっと YouTube で見たんですけども、こうやってやればね取れるっていう、なんか真ん中外れてる、真ん中外れてる、四角でもね外れるって書いてあったんですね。真ん中の真ん中もなんか使うかもしれないんで、外に外れない、よいしょ、外れる方から外しておこうか、真ん中に、ね、外れない、ん、簡単にこう外れるよって言ってたんだけど外れそうにないな、外れた、よいしょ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 、ベアリング今外れました。でベアリングの真ん中にこれがついてます、これね、これがついてこうなってるんで、この真ん中、これが大事です。でこれをね、けどこれでもいいのかな、実はこれでもいけんのかな、実はこっちの方がいいんじゃないかね、こういうのもついてるんで、これちょっと使えたら使ってみようか。要は、あ、そういうことか。1個に2つ使えます。だから、ベアリング交換するときは8個あった方がいいですね。ただまあ、J ボはね、タイヤ2個なんで、また買えばいいかな。今回は4つあれば。で、とりあえず後輪だけ変えればいいんで、後輪だけね、やればいいんで。とりあえず2つあればね、2つあれば変えれます。前輪まで変えるかな、どうしようかな。で今外れました、このこれで六角でね、こうグリグリやれば外れるらしいんですよ。グリッとグリッと、あ、今出てきて分かるかな、グリッとよいしょ、外れた。こういう風に受けがあるんで、こういうこれとこれと真ん中のこれがあればいいみたい。次ね、これね、で新品、もうこれはベアリング一応取っとこうか、一応洗ってきれいでやればそのまま使えるんで、このベアリングもね、とりあえず押し込んで、一つ押し込んでいきます。あっと、今回一緒についてたね、ピショッと、あ、問題なく通るね、問題なく通るんで、じゃこっちをしてみましょう。こっちの方がなんかね良さだけじゃん、タイヤについてたね、ちょっと形が違うんで、タイヤについてた方を使ってみます。よいしょ、進化したのかな。でこれを押し込みますと、なんかね意外とそんなすごいめちゃくちゃ力がいるわけでもないな。ちょっと硬いかな。なんか、あ、入るね。もうこっちはぴったりじゃないですか。これちょっともうちょい押し込むか。押してみよう。よいしょ。これもうちょっと入れたいな。ね、こっちはぴったりじゃないですか。で、こっちはちょっとあるんで。よいしょ、まあこんなもんかな。うんうん、できたできた。これスペーサーとか一回せっかくバラしたから洗っちゃう、その時に使うのがこのね、はいはい、使うのはねこれパーツクリーナー、いろいろね、いろんなところで使えますんで、自転車とかでよく使うやつですね。でこれティッシュ引いて、速乾性なのでこうベアリングとかもね一緒にこう今やっちゃおうか。これだけです。映ってたかな、これだけで、これだけで汚れ落ちちゃうんでね、吹きつけるだけで。この黒いのが汚れです。でこの後グリスをね、油をさしてあげてください。
今ちょっと油下置いてきちゃったんでここでは塗らないんで、で新しいこっちのベアリングにはね、こっちのベアリングにはつけないでくださいね。スペーサーもきれいきれいしたんで、スペーサーきれい光ってる、新品みたい。でパーツクリーナーはね速乾性があるんで、すぐもう冷たいけど乾いてるんでね。よいしょと。じゃあ入れていきますか。これ入れて、こことかもね、ほんとね汚れを取りたいんですけど、ちょっとね油が今持ってきてないんで、やっちゃう？やっちゃう？後で油さすばいいからやっちゃうか。いくぜ。やばくない？やばない？パーツクリーナーすげえな、もう新品だぜ。これもベアリングね使ってるんで、うわ。でこのあと油を1滴2滴この両サイド、こことここに刺せばいいらしいんで、ちょっと後で油を刺しておきます。きれい、めっちゃきれい。うわ、一瞬できれいになったでしょ、これすごくない？よっしゃ。で順番、これスペーサーで、タイヤ、タイヤ大丈夫かな。でもう一個スペーサー、スペーサーよいしょ、これで出っ張らして、あ入った入った、はいはい、こういう状態ね、こういう状態入りました、見えるかな、はい。あとあとネジ、あネジ、ネジどこ行ったっけ、あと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 、これね、これこのネジ忘れない、ね、これネジロック、ネジロックが塗ってあるね、だからネジロック本当はした方がいいかもしれないですね。ネジロックよいしょ。で当たんないね、当たんないですね、はい、4ミリ大きいんですけど当たんないですね、はい、当たんなかった、よかった。であとはこれを閉めるだけ、よいしょ、よいしょ、よいしょ、ね、閉めて、ベアリング良くないのかな、なんか周りが良くないな、あれベアリングがちょっとしょぼい、あれなぜだ、なんかめすぎと、あ締めすぎるとダメなんだね、これこれ回るじゃないですか、難しい、これロック入れた方がいいですね、このネジあんまり強く締めれないわ、あ全然回る、全然ネジロックをね、後でねしましょう、ネジロック塗ってからやった方がいいね、はい、できました。とりあえず今回は後輪だけね、後輪だけできました。どう、こう一瞬で直っていけんのかな、これちょっと娘がね今いないんでね、やっとけと、やっとけって言われたんで、ちょっと大丈夫かな、実験ね、うん、お大丈夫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 、大丈夫です、あれですが逆に軽くなった、周りは。いいんではないでしょうか、これね。締めすぎると止まっちゃうんで、よくね。実際はこれで4ミリしか違わないはずなんだけど、これ見て、これだけ、これだけ削れてます。
2ミリ2ミリはねちょっと大きいんですけども、まあ、それでもこんなもんでしょ。これだけね削れてるんで、これでねあと4回あと3回分はね持つと思います。前輪はまだねいけると思うんで、後輪をねとりあえず交換してあと4回分それまで持つかな本体がな。はい、こんな感じでね小さくなったタイヤも交換できました。で交換パーツもね4つで1700円ぐらいか1700円ぐらいだったんで、まあ2つで4000円の純正品よりはかなり安くお安くできました。まあ純正品だとねベアリング多分ねついていくんですよ多分ね。でまあベアリング買うのを忘れた方もこうやってベアリング外してねベアリング外して付け替えればいいだけなんで、でまあ、 あのグリスでちょっと洗ってあげて、これで、ね、今回も買ったんだけど別に買わなくてもねそのままいけましたね。まあたまに壊れることあるんでそこだけ確認してください。ジャリジャリ言ってるね。まだやっぱ純正前のよりは新しいのにしてあげた方がねベアリングいや高いもんじゃないんで、600円だから4つで600円で1個150円ぐらいかそんなもんなんでね買ってあげる方がいいと思います。まあなければこれをね取って使えばいけると思います。今ねコロナでねお散歩代わりに、J ボー乗ってね近所をねうろうろしてますんで、まあ、僕はスケボーで行って子供たちは J ボーなんですけども、まあ、それのねであまりにもこう減ってしまったタイヤは早めに交換してあげてください。こうなる前にねちょっとこれはね気づくと遅かったですね。危なかったですね。はい、これで完成しました。これ実際交換するだけだったら10分15分でできちゃうね。これはいいわね。ぜひ交換ね、子供のやつタイヤがなくなってたら簡単にできるんで交換してあげてみてください。でリンクとかね貼っときますんで、それをね見て、それを見て交換すれば簡単にできると思います。はい、ドローン練習チャンネルのマスビでした。面白いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。